だから私はこの北斗姿勢を取らない方法で進まざるを得なくて、だからね、ちょっとその方法で攻略を進めていきますという前提のもと、じゃあ始めていきましょう。はい、これリセットをしました。はい、1ステージ目ですね。で、このゲームの仕様として1ステージ、ステージごとにおける雑魚の出現の上限人数が決まってるみたいで、今やってたように1ステージ目はこうやって2人を連れ歩くことによって、以降新規で雑魚敵が出現しなくなりますそういう仕様みたいです。で、気をつけなきゃいけないのが、今これで、雑魚の調整をして赤敵が出るようにしましたね。で、アベシを1取って、ここで2人出るんで、で、2アベシを取る。で、ちょっと進んで、ここでね、雑魚敵を数体、今ね、このゲーム無音でナイフが飛んでくることがあるんですね。で、それ避けるのめっちゃ厄介なんだよね。はい、で、これ3人倒すと3連キックが出るようになるんで、これはね、いい敵の出現配置でしたね。で、敵の出現配置もこのゲームランダムみたいです。完全に固定化することができない。で、ハート様は画面右端によってキック連打でこのハート様がうろうろすることがあるんで、割とダメージ少なく倒せます。これで1ステージ終わりですね。で、途中になっちゃったんだけど、この雑魚の引き連れに関しては、有効な場面と有効じゃない場面があって、こうやってね、飛び道具は、スプライト表示の限界っていうのかな?にはならないみたいで、飛び道具だけは飛んできます。だから、飛び道具がないステージにおいて、雑魚の引き連れ回しは有効ってことになりますね。だから、今のこの緑のこの画面のところは、本当は、なんと水長剣のキック軍団が出てくるんですけど、二人連れ回すことによって、なんと水長剣軍団が出ないように調整が今されてますね。で、たまに雑魚の挙動がこうやっておかしくなって、ジャンプキックしかしないこともあります。腹が立ちます。はい。で、ここで赤敵を倒して、で、上のヒットカウンターが10回るごとに体力が1メモリ回復するんで、それもね、雑魚が柔らかいこのステージまでのうちにちょっとずつ、調整していきたいですね。で、ヒットカウンターね、たまに2回ることがあるんですけど、このゲームの特徴で、グラフィックが重なってることがあって、雑魚敵が重なっていたり、あとね、ナイフもね、重なってることがあって、それね、1本のナイフで2ダメージ受けることがあるのは、そういう時ですね。はい、ここも雑魚も引き連れ回して、で、ゴールの扉の前で赤敵をちゃんと倒していく。まあ、もう、服が破けてるんで赤敵倒す必要なかったですね、今のはね。で、ここはなんと水長剣軍団が出るんで、しっかりと、これは、弾け飛ばせたのは運です。これ狙えません。無理です。はい。で、ここは雑魚が4人出るんで、しっかり倒して、はい。シーンはね、開幕垂直ジャンプすることが多いので、画面端まで近寄って殴るのが一番早いんですけど、今回はそれじゃなかったので、普通に追い回して、パンチ10発叩き込んで、百裂拳で倒してます。はい。ステージ3です。ステージ3から雑魚が硬くなるんで、こっから、西真空波、と、あとジャンプキックが一発で雑魚を倒せるんで、これがメイン攻撃になってきますこれ以外だと確定で反撃を受けることとかがあるので、ちょっとおすすめしないです。なんでここも雑魚、こっからね、雑魚は3体引き連れ回さないとダメなんで、3体引き連れ回して、うまいうまいうまいで、今雑魚敵をゴール扉の前で蹴散らしてますね。基本的にジャンプキックですが、これうざいですね。これ画面端に行くと、敵がね、この右と左に分かれることがあるんですね。これいっちゃうざいですねはい。で、ここで、西真空波でしっかりと敵を倒していく。で、ヒットカウンター回して、今のうちに回復できるうちに回復しておきたいですね。で、このゲームね、雑魚敵を倒さない方がいい。なるべく。なんせ、1回復すんのに雑魚敵10体倒さなきゃいけないから、これね、なるべく戦わない方が賢明なんだよね。ただ、倒さないと回復しないから、ちょっと安全に倒せる場面では倒していく。はい、ここ飛来物ゾーンですね。雑魚が出現しない代わりに、
あのナイフとかの投げナイフが出てくるので、ちょんちょん押しでどんどん進んでいきます。ちょっとずつ進まんとマジで無理ゲーになる。はい、ちょっとずつちょっとずつ、はい、避けてく避けてく、はい、ちょっとずつ避けてく。これだ、あのここはまだね2個、ちょっとずつ進めば最大の飛来物が2個なんで、なんとかかわせます。ここは大丈夫です。ただこのステージめちゃくちゃ背景と飛来物がね、混同になっちゃってめちゃくちゃ見づらいですブーメランめちゃくちゃうざい。はい、でここ最終のジャギマでですね、ジャギマでも3人連れ回すことによって雑魚敵が出現しなくなるので、5枚目ちょいぐらいで敵を倒してジャギに突入します。でジャギ開幕ジャンプキックがジャンプキックじゃない、スライディングがある場合があるので、これは避けにくいですね。はい、ジャギは、ジャンプした瞬間に、4発キックを叩き込んで、あとはね確定演出に持ってくんですけど、これちょっとねジャギもたついてますね。はい、位置が悪いとどうにもねタイミングが噛み合わなくてジャギかかっちゃうことがあるんですけど、ジャギだけはね結構ノーダメージでいけることも多々あるんで、体力回復のチャンスです。はい、で体力回復について解説しましょう。このゲームの3つ目の体力の回復方法が、あ、これ決まりました、演出です。ジャンプキック4発で、で着地の瞬間にパンチで、ジャギは倒せます。で、このゲームはボス敵を倒した時の体力の残りゲージの半分が、次のステージに、ボーナスで加えられるので、体力ギリギリでボスを倒すと全然体力が回復しないっていう、ちょっとね自利品な仕様になってるんですね。はい、でステージ4です。ステージ4はとにかく飛んじゃいけない、飛んだらねこうやってナイフが飛んできちゃうんで、とにかく歩く。で、このステージでやることは、画面端で敵を消す、画面消しですね、いわゆるを、使えるところで使っていく。でこれを二種真空波でちゃんと返していく。これがね一発で敵を倒せる方法なんで、タイミング合わせてちゃんとやっていきます。画面消しで消せる敵はちゃんと消す、で二種真空波は使えるときは使う、でダメな敵はもうジャンプキックで倒す。これがもうこのステージの基本ですね。飛んじゃいけません飛んじゃいけません飛んだら、ナイフが飛んできます。はい、しっかりと歩いていきましょう。ちょん押しで、慎重にここは。はい、ちょん押し、ちょん押し。ちょん押しで、そうそうそう、避けていく。はい。で、ナイフが来たら、西真空派で返す。はい。はい。ダメな敵は、ジャンプキックをしゃがみキックで倒す。しゃがみキックはもう最後の手段ですね、本当に。はい、画面消しで消す。もうこれの繰り返しです。ひたすらこれのままいきます。この方法なら、もしステージ4でサウザーで倒されちゃっても、なんとかリカバリーで、星5つぐらいまで持ち越せますから、なんとかね、回復ができます。この方法で地道に頑張りましょう。これが一番堅実でした。これが一番ね、良かった。確実に進めるし戻ってこれる。はい、サウザーです。サウザーは、後頭部に蹴りを入れるか、背中に蹴りを入れるかのめくりをね、なんとか多用して、ダメージを受けずに倒していきます。はい、今、画面端なんで追い込みましたね。はい、でも、反撃食らっちゃいます。なるべく、めくって蹴る。めくって蹴る。はい、これです。これが一番ダメージが少ない。サウザーに関しては、ジャンプパンチ狙うと、あんまり安定しないし、リカバリーで、サウザーでこれ落ちちゃった時に、星がね、ジャンプパンチまで届かないことがあるので、こっちの方が安定します。はい、めくって蹴りを入れていく。はい、はい、はい、頑張れ頑張れ。もうちょっと、もうちょっと、もうちょっと。サウザーは焦らない。焦っちゃいけない。これ入れられるなって思った時にだけ、蹴りを入れていく。はい、頑張れ頑張れ。もうちょっとだ、もうちょっとだ。はい。もういけますね。剣のヒットポイント少ないけど大丈夫。で、この状態でボスを倒すと、全然次のステージで体力回復しません。そういう仕様です。あー、危ない危ない危ない。あー、行きましたね。最後なんとか行きました。これで、ステージ5までノーミスでクリア。なんですけど、体力が回復しないので、実質ね、2ゲージと、これだけしか体力がありません、残り。で、ステージ5は、難しい。もう無理。泣きそうだ。もう、一瞬だよ、このステージ。はい。で、この状態で残り2機で、こっからね、ここで落ちちゃうと、もう、何もないんで、
とにかく赤敵を見つけ出して、まずはね、星1個取らないと話にならないので、それだけは頑張らないといけない。でも、これ、ね、敵の配置によっては、赤雑魚が中盤まで、このステージ5のシーン1エリア目の途中まで、赤敵が出ないことがあるんで、もうそれは無理です。諦めましょう。この位置ぐらいまで赤敵出ないことがあるんで、そしたらもう甘んじてジャンプキックとかナイフとかを受け入れましょう。ダメです。諦めてください。はい。で、これは3つ目の扉をね、入ると先に進めるんですね。2つ目じゃないです。で、次はこの右の1個目の扉。はい。で、次も右の1個目の扉。で、次が3つ目の扉ですね。この黄色いエリアは。ここもね、3人連れ回すことによって、ここのジャンプキック集団が出ないんですけど、このステージにおいては、ちょっと激しすぎて調整が無理です。はい、やられました。はい、あっという間に残機1です。頑張れ頑張れ。はい、最初は赤雑魚を見つけるところから、赤雑魚が出ないパターン。まあこれは3人連れ回しちゃったからね。もうそれ以上、新規で敵が出ないんでしょうがないですね。ここはもう、飛来物を体で受け止めながら進めるしかないですね。無理ですね。これね、ジャンプないとね。はい、ここで赤敵が登場。すでに体力半分以下です。はい。で、赤敵をしっかりと倒すんですけど、これも初期状態だとね、3発か4発入れないと倒せなくて、で、ガンガンね、反撃を食らうんで、もう、星を取るのも結構リスキーです、ここまで来ると。敵硬すぎ、マジで。はい。で、もう、3つ目の扉入りたいけど、体力がもうミリです。もう1か2ミリしかもうないですね。はい。左、これもう星取ってる余裕ないです、ここまで来ると。もう星1のまま進むしかないですね、この体力だと。で、ヒットカウンターが200回ると、残機が1アップするから、まあ最初のステージで稼ぐのはありかなと思うんですけど、まあこのステージで200は無理ですね。はい、おしまいです。以上！